葉っぱアイテム使って、かぶってコメントするのはいいけど、アカウント出してくれる。パパさん、こんにちは。こんにちは。なんかさ、あの今、ふわっち見てるんだけど。タヌキ、おじさん、隠しても、どうせ誰も見ないやろ。人気なさそうなおっさん、わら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 。おい、午後。午後、いい加減して。匿名で、むちゃくちゃ。配信で、加工で、フルごときするだけの銭ではなく、自分が見えてないわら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 。お前にね、銭のことを語ったことはない。パパとかさ、他の応援してくれてるリスナーさんに言われるならまだしも。葉っぱアイテムしか使えないお前に言われる筋合いないよ。卑怯者が。タヌキ6号さん、てめえがタヌキ枠にしなきゃいいだけだよ、ゴミ飯。タヌキを使ってる理由は、アカウントを出したくない。出せないリスナーさんがいるんですよ。わかる？お前のために使ってるわけじゃないから。星野光桜、3開示請求もしようかな。じゃあ、落ち着いて。落ち着いてください、星野光さん。タヌキ5号さん、しろしろ。したところで、ドアが暗号ならないから、わらわらわら。タヌキむっちゃ匿名でブチ切れとる、面白えな。飯食ってんだよこっちは。おい、飯食ってんの、うるせえんで黙っとけよ。面白え。なんかほんとさ、なんかカスばっかだよね。タヌキ6号さんするだけの金あるのか、わら。タヌキ5号さん、ゴミやクズっててめえから言っといて、開示請求 www バツッカじゃね、わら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 。開示請求してみろとかって。今日はよく吠えるね。タヌキ6号さん、飯はみんなで囲んで食べるものだよ。星野光桜さん、インスタにあげときます、わらわらわら。タヌキ5号さん、開示請求してみろ、バーアーか、気持ち悪いおっさん。パパさん、みんないい加減にしたら。パパごめん。タカヒロさん、皆さん冷静に話してください。あのね、アカウント出してくださるリスナーさんには、私いつも言ってるんですけど、この、絡んでくるのいたら、各自自分でこう、ブロックされてください。で、相手しちゃうと、喜んじゃうから、この卑怯者。葉っぱアイテムしか使えない。星野光桜、今日も3、5号が喧嘩打ってきたからだ。うん、だね、タヌキ6号さん人の配信を録画してるのは問題ないんですか？葉っぱアイテムしか使えない卑怯者っていうのは、なんか、こう、赤出しのリスナーさんに食いついていく傾向があるけど、嫉妬だから、アカウント出せないんだよ。ちょっと待ってよ。まあ、ちゃ面白い。なんか、ね、ネット民ってこんな奴ら多いよね。よし、ちょっと動画上げようかな。